ハーフ、とりあえずこれでいいか。できた。きたー。なんか抜け取ったんだ。 R 抜け取ったな。なんやろ、なんか間違えたかな。隠し扉があったんだ。きっとこの先にゲームマスターがいるはずだ。さあ行くぞー。メモってよかったー。メモってよかったね。早めのパパね。どんな CM か忘れたわ。うわ、なんだこの部屋は。バファリンか。あ、あそこにいるのは、バッパラー、女。やっぱりゲームマスターだ。よーし、絶対にやっつけてやる。お前ら話しかけてくんな。話しかけてくんな。うわー、貴様、そうか、あの時のガキだな。ここから先は進ませないぞ。おとなしく我々に捕まるんだな。今クロコダイルの笑い声にめっちゃ濁ったな。強そう。なんこれ、グリセリンもメイルドラーも。じゃあまずはスピードアップ、まずはスピードアップをかけ。ダメージ、そんなサンダーボルト、いや、なんか弱そうな名前。遊戯王やったら超強いけど、421でも俺スピード上がってるからね。スピード上がってる状態で、攻撃力アップ、メガドリンクス、メタルマメのモモンのグローブ、そして俺と。これはまあ、簡単、なんとか簡単はどうでもいいから、メタルアタック。うわ、死ね死ね、ハム。うわー、ギリギリってないよね、あれ。ランスやったとしても倒せんな。じゃあ、ランスもクソもねえわ。スピードアップしといて、こっちの方が早いわ。引退攻撃で終わりと。おいー、はい、おりー。こいつよ。あ、てか敵一体じゃん。今気づいたわ。お疲れちゃーん。ドーン。あ、メガログラムスキル66だったけど、そんなし変わらんな。ガードマン3体おったのに。一匹しか出さないで、今度こそゲームマスターやっつけてる。待て待て待て、回復させろ、回復させろ。なんかさ、下のさ、あのデザイン、なんか絶対あれボスやろ。ドゥルー、ほらほら来たやん、ほら来たやん、ボスやん。あ、喜べフュージョナル実験の大成功だ。俺なんて言ってんだ。おめでとうございます。それではいよいよ。そうだ、ラッキーマウスの邪魔で少しだけ計画が狂ったが、これより我々はオペレーションシグマを、シグマ、お、デジモンじゃない、ロックマン X じゃん、シグマ。さあ、ベルモンよ、私のこと、あ、ベルモン、お、お前そんなとこおったんか、右下におるやん。全然気づかんかし。おい、ゲームマスター、誰と話してるんだ？ AOA のボスか？いや、完全ボスやん、見たらわかるやん。あのね、ワンピースで言うとルフィやったら、あの角を折ってこの戦いを終わらせるね。完全に。一体ここに何しに来たの？決まってるだろ、これからお前たちをやっつけるんだ。そして AOA が何をするつもりだったのか全部話してもらうぜ。うん、生意気な坊やね。誰があんたなんかに倒されるもんですか。さあ、出てきなさい。私たちの、出て行きなさい。出てきなさい。出てきなさい、デジモンたち。ヌメモ3人来い。そんなわけないよね。うわ、強そう。色違い。色変わってるだけやん。色変わってるだけや。うわ、気持ち悪いなぁ。まずはスピードアップって。かな。回復とかも兼ねたら、スピードアップが一番いいんだよ。これでもし500食らったとしても、俺は回復する。理想は300。うぅー、道具、スーパーチャージ、あと3つ。よし。買っとってよかったねー。
復活代もまあ余ってるから問題はないんだけどね。グイーン、で俺とで、メガなんたらかんちゃら、ドーン、で500食らうんだろ。で俺の攻撃がどれくらい食らうかなんだよな。効かねえな、ザコが。で俺は2回攻撃、スピードアップ2、メガアタック、どうすこい、ハム、お、半分マジでいった。俺じゃないの？貴様のパンチは当たらないね。バキン言ってるから当たってるような気がするんだけど。はい、打ち切りじゃん。からのガーゴム。なんかさ、ベジモンってさ、可愛くないよね。普通に見た目が。かっこいいベジモン結構おるんだけど、可愛いベジモンって少ないよな。ダークマター。かっこよくもないしな、ガーゴムとか。ミノタウルスもただ気持ち悪いだけだったもん。いや、俺、弱。しかし、弱。今更言うけど、弱。あ、弱。だって俺が強くなりすぎるかな。ギルモンで3盾やねん。しかもとんでもなく食らったな、今。人間バテスも人間じゃん。とうとう人間になるんか、究極体になると。え、3回攻撃だよ、今。768。俺長えよ。あ、一回いたの。状態いいぞ。そんな技、耐火技、ファイヤーボールしかないし。あ、待って、これ控えてさ、ジョブレスとかできんの？できないんだな、これが。いや、これ死んでいいな。捨てよ。ファイヤーボール。ファイヤーボール特殊だから来たんだろうな。2とか、あの、倒れるよ。倒れるってことは、264。結構 HP あるな。だーだよ。4撃してる感じがするけど、3撃なんだよな。4撃って書いてる。で、ベアモンで、あ、グリズモンかな。もう本当は、メタルグラモンで、あれね、能力シャップしたかったんだけど、まあしょうがない、倒す。そっか、忘れた。これあったらグラップなんたらのよかったわ。なんかグレーモンかな、忘れてた。うえー、硬い。いやー、めっちゃ痛いわ。で、これでベアモンを1回殺すとしょうがないな、これは。あ、これあったら進化させるかな。グラップに進化させるかな。攻撃しても意味ないしな。グラップレオモン、レオモンか、レオモンね。レオモン進化クイーン。全然違うポケモン。レア、何だっけ、グラップレオモン。ぐるぐるしてるぜ。ドリル兄じゃなくて、ブロークンマグナムとか打てるぜ。ガオガイガーの技打てそうな腕やで。3? あ、そっか、少ないか。技打てんもんな。雷神剣、旋風剣、精神注入。意味ないけど。ドーン。うわー。こいつのスピードがめっちゃ速いから結構いいんだよな。はい、吸血アシスト。それ最初の方には出ててよかったな。これも丸連打だな。カットしたいぐらい。カットしたいぐらい、マジ。マジでカットしたい。この立ち方かっこいい。640。
あと2回受ける。2回、ギリ1回か。ガードされるなぁ、おい。なんこの人間めっちゃ強いんだが。復活剤なかったら結構やばかったな。うわぁ、600。あー、ポーランス、ペーランスも引いたけど、あんま死になかったな。261、強いな、こいつ。どうしよう、パタモン1撃で死んだ。俺が丸連打しすぎて、パタモン1撃で死んで、落ちとかなったらダメだから、ちゃんとやる。パタモン、防御力高いっす。275。変わらん。エンジェルモンじゃ。くれーよー。胸ボインちゃん。ボイーン。完全に水着着てます。っていうか人間です。よし。でまずは道具で、復活剤。元気復活復活。戦闘で気絶したのも復活するし。ちゃんと読んでから使う。セーブしないんで、やばいっす。お、いいね、吸血アシスト。もうずっとそれ使ってろ、お前。永遠とそれ使ってろ。したら俺 A 連打で、いつか終わる。うわぁ、かえぇ。これメガログラーモンしかないよね。うわほうほう。技。うわアンティーパラダイス。ホーリーレイン。ホーリーレイン。半分。全然食らわんし。なんやもん、死んだし。あ、でも右下のケージがもうすぐ溜まりそう。ヘブンズゲート使えるんですよ、あれやったら、実は。パタモン意味ねえよ。退化させた意味よ。これここまで結構簡単にあの雑魚的倒しに来たけど、こいつだけクソ強いな。あのメガログラムしかないな。こいつが全てになる。まずはスピードアップ。スピードアップからの、はい。でも相手早いから、これでゴムなんだよな。応援したい感じする。これで、よし、ああ、そこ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 。600。いや、うん、やっぱ600食らうか。うわ、早え。意味ないじゃん、スピードアップ。あ、死ぬ。え、マジで死ぬ、今の。あー、やっぱグラップレモンか。死ぬか。は結構厳しい。負けるかも。とりあえず復活ディスク。スピードアップ意味ないな。これするしかないな。耐えて。とりあえずガードしてほしいよね。とりあえず一発ずつこういう当たるしかないな。相手が回復とかされたら最悪だな。さっきは全然攻撃食らわんや。ベアモンの HP が高いから3回ぐらい攻撃できると思うんだよな。いいで。うわ、もう全然ダメ。やば。でもこれ同速かな。一緒ぐらいな。もう全部ガードされとって意味ないけど。あーマジかー。パタモンの方が良かったじゃん。一発ホーリーレイン当てれたけん。でもう取れて。とりあえず、パンに殴るしかないわ。とりあえず、殴らんことには話にならんもんね。あ、やっと当たったけど、こいつ当たったかなー。91? ちょっとしか動いてねえ。あいつ HP 何本あるんだ?あの感じやと3000ぐらいありそうだよな。ギルモン、これベアモンでさ、
みんな復活させたらいいよな。だからメガグラムとりあえず一回なり、いやメガグラムなる、メガグラムメガグラムになって次パタモンで死んで、あーマジかないか、とりあえずそればっかりじゃやってくれんかな、やべえこれメタアタックじゃない、もう攻撃いけいけ、200、200、400、結構食らった。それはダメー、ギリなんだな、それは弱いんだよな。あ、効果なかった、よっしゃー、どうや、お前な全部の技がね、食らうとか思うな、食らえ400、強っ。うわー、ごめん、あーやっぱラガーラッシュなかったのきついな、ハム。あ、結構食らう。あ、なんか知らんけど同速になったな。バグったか？メタルアタック。こいつはガードされんな。やっぱレベルとかあるんかな。はい、効果ないよ、そんなの。あ、さっき効果なかったもんね。ね、ね、ね、よし。きたー。アタック。あ、3000どころじゃなかったな。こいつ4000ぐらいあったな。お、普通のこいつ。うん、違うね。死んだね。生き残る！乱数。乱数強制ですよ、これが。メタアタック。あと2体。2体。あ、でもね、これね、ブラストケージを溜めてからの攻撃したかったけど、まあ無理だな。みんなに見したかったな。俺の強さ。本気のね、ギルモを見せてほしかったな。これ、エンジェルモに変えるけど、一応、復活デスク使っとく。なんでかと言ったら、これで攻撃して、避けられた、目も当たらない。マジで。復活ね。はい。あ、ホーリーエンジェルモンのね、あの、ヘブンズゲートで倒しちゃったな。ただブラストケージマジでたまらん、本当にたまらん。まあアイテムであるんですね、ブラストケージなんかアップさせるみたいな。うわ、超連続攻撃、めっちゃブラストケージたまってる、めっちゃたまってる。まあ、ギルモンかな、やっぱりメタルアタックでしょ。レオモンは当たんねえから。シタク。なにー？あと一発だ。うわ、ブラストケージ。溜まりそう。効果がないて。効果ないて、そんなこと。意味ないて。止めたアタックと。もう MP 舐めんなよ、お前、負けが。で、なしとだ、お前。一番強かったぞ、お前。いい調整だね。これバトル調整結構いいんだよな、このゲーム。よいしょ、よいしょ、バトル調整神、冒険の伊藤中神、それ以外ゴミ。